大島代表取締役の解任を緊急動議として提出する。八島健太郎ってのは後先考えなさそうな面してやがる。バカが顎を砕いた青年がどういうお方のご子息か知らなかったじゃ済まされねえんだ。ああ、役員会が終わるまで待たせてもらうね。誰が警察に電話だ。無駄だ。警察は俺たちに手を出せない。わしの聞き間違いかもしれん。もう一度言ってみろ。はっきりわしの耳に聞こえるようにだ。クビだよ、大島君。君にはやめてもらう。ふざけるな、じじい。会長、一体どういう理由で社長を解任したいと言われるのですか？代表取締役の解任は取締役会の専決事項であって、その動議に一切の理由はいらんはずだが。あえて理由を言うなら、それが大和建設に働く者すべての総意であると私は信じている。採決をせんか、議長。黙れ。わしも緊急動議だ。大和森之助、このじじいの首だ。
じゃ物が壊れ屋上へ行こうぜ。久しぶりに切れちまったよ。切れただ。死ぬほど綺麗なんだ。てめえらみたいな一方的に振る舞う奴らがよ。外相解任を動議として提出する。以下採決だ。分かりきった結果だがな。緊急動議が議長自ら出された場合、公正を期すため議長は社長でなく監査役が行う。それが我が社の取締役会規約だ。伊谷監査役、あんたは議長を頼む。はい。神永。それでは採決に入りたいと思います。大和会長の緊急動議、大島社長の解任に賛成の方。ご起立を。金太郎を止めるんだ。屋上で殴り合いの喧嘩など聞いたことがない。誰か役員を呼んでこい。どうするんだよこれ。社長室長。おい、三田伝吉先生の使いの方が見えてるそうだが、ご無礼はないだろうな。三田先生ってあの大物フィクサーの。あいつそれは。ああ、とんでもねえことになっちまったな。いるもんだぜ、世の中にはこういうバカが。バカじゃねえよ。人に殴られて黙って済ますほどな。サラリーマンがどの程度の殴り合いができるか見てやろうか。クソが！会長提出の動議に賛成する。神永、裏切る気か。俺は貴様より年長者だ。舐めた口を叩くな。成り上がりの役人崩れが。神永専務。会長を守るためなら貴様の首玉をひっつかんで電車に飛び込んでやる。それが俺の最後の手だと思え。私もまだ役員の一人だったら会長の出した社長解任動議に賛成だ。たった4人か。様子が違うぞ。何を考えとるんだ貴様ら。大和建設からわしを外してどうなる。ジョイントベンチャーを組めん。どうやって公共事業を取るんだ。わしは敵に回るぞ。全建設業界を巻き込んでも大和建設を叩き潰す。いい年をしやがって人間の好き嫌いで仕事をやろうってのか貴様ら。貴様のやり口はそれ一本だよ。大声を出して怒鳴りつけ、はったりだけで人を脅す。貴様が青臭い顔して学校へ行っている間、俺たちは血みどろの殴り合いをしながら現場を生きてきた。実践で血を見てきてるんだ。有利なところから弱い人間をいじめる貴様の暴力性などガキのはったりだよ。命を懸けたことはあるか。俺と今ここで殴り合いをやるか。いつでも相手をしてやる。俺らの大和建設を潰すような真似をしやがったらお前を叩き殺して俺も死ぬ。俺の覚悟だ。会長のためなら死ねることをいつでも見せてやる。
新井さん上がりましたよ。本当か？すまない、急ぐんだ。新井さん。やめろ金太郎、その喧嘩絶対に勝ち目はないぞ。やめとけ田中。バカ野郎、分かってるのがお前だ。金太郎が殴り合っている相手が一体誰なのか。関東の総会屋を束ねる大物フィクサー三田善吉の子分だぞ。このままにしてそれがどういうことになるか分かっている。金太郎のめちゃくちゃな行動はリアリティがない。そうじゃないんだ。ただ億劫だったり困難だったりすることを現実的じゃないと言いながら動こうとしない。それが常識的だと思っている方がリアリティのない行動なんだ。サラリーマンにしちゃ上出来だ。よく頑張ったな。バカ野郎、これで終わると思ってんのか。降りるよ。あ、お客さんお釣り。手に入れたぞ。田中、前田、新井、金太郎、勝った。俺たちは勝ったぞ。石川さん、新井、公衆電話から会社のコンピューターにアクセスしたんだ。やったぞ、ついにブロックを破ったぞ。すぐプリンターにかけるからな。俺の方もですよ。来週号の週刊文化のゲラ釣りです。よし、役員会に乗り込もうぜ。死んじまう。金太郎が死んじまう。金太郎、公共事業に頼るのは時代遅れなんだよ。このままでは大和建設の未来はない。14人になった。低速数まであと1人。それからもう一つ。貴様の薄汚いスキャンダルの一つや二つは握っていることを忘れるな。おい倉沢、貴様今まで俺から受けた恩を忘れたのか。何考えてやがる。武田常務、あなたもご起立ですか。
今後は銀座の女との旅行に私を出しに使うのはやめてもらいたい。なに？ふざけるな！今取った行動が自らの首を絞めることになることを肝に銘じておけ。わしの全勢力をつぎ込んでも必ず大和建設を叩き潰してやる。覚えておけ。この侮辱は日本中の官僚全てが受けたと思っておくことだ。どうした？会長、これを見てください。大和建設における使途不明金の流れ、大島社長の不正を証明する絶対的な証拠です。会長、こっちは大島社長が大和建設に入る前に買われていた株式の一覧です。インサイダー取引に当たるということで、来週の週刊文化が取り上げることになっているゲラ釣りです。来週ということはまだ止められるね。君が仕掛けた記事なら止められるだろう。会社にとってはマイナスだ。止めなさい。神永専務。こういうことは組織にいる人間として絶対にやってはならん。二度とやるな、石川君。これは同じものだが、それにしてもよくブロックを突破したな。ご苦労さん。さあ、君たちは出たまえ。これから空席になった代表取締役の選任だ。空席？大島社長は22対7で解任された。すべて終わったよ。大和建設万歳だ！もう立つな。元警視庁逮捕術ナンバー1のお前がここまで手こずるとは、この小僧かなりだな。ああ、久しぶりに血が騒いだよ。
面白い社員のいる会社だぜ。しかしうちの親父に火がついたらこんな会社吹っ飛ぶぞ。立ちふさがる者すべてに我慢せずぶち当たっていくのはいいが、どこまで通用するかな。そんなバカ一人のために何千の人間が迷惑することになる。金ちゃん。金太郎、やめろ。変な感じだな。ああ、本来なら祝杯のはずなのに。この重苦しさは一体何だろうな。命がけで走り回ったあの清居が肩透かしを食らったような。いや、どうでもいいじゃないか、そんなこと。俺たちはやることをやったんだし、俺たちの考えてた方向にことは流れたんだよ。しかし金太郎はやばいな。大物フィクサー三田善吉の子分を叩きのめしたんだ。ただでは済まん。会社にはいられなくなるだろう。俺はサラリーマンとしての生き方、人生観が変わったよ。パパ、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 どうだろう。なんでもねえよ、龍太。長い坂